安倍ちゃん、国民全員が、安倍は、国家の統計をいじった、と言ってるよ。統計をごまかしたでしょ。ね、統計をいじって、アベノミクスを良くしようとして、そんなことできるはずがないじゃないですか。そんなことできるはずがないんですよ。でもね、森友の時も安倍ちゃんは言ったよね。私や妻が官邸していたということになれば、これはもう、まさにこれはもう私は総理大臣も、それはもう間違いない、総理大臣も国会議員も辞めるということは、はっきりと申し上げておきたい、全く関係ないということは、申し上げておきたいと思いますし、わはは、そもそも何かそういうことが動いているかのように、わはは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 。